はい、ということで4号戦車デカールまで張り終わりました。まあちょっとね、細かい部分とか設定とちょっと若干違うところもあるんですけど、まあ初めての戦車にしては私は頑張ったんじゃないかなと思います。まあそういうところもありますけども、一旦フィニッシュということで、これから艶消しを吹いていきたいと思います。はい、ということでトップコート吹き終わりました。ですね、細かいところを見るとまあちょっとあらはあるんですが、最終の組み立てをやっていきたいと思います。はい、ということでいつもながらのナレーションの陽介です。音声はまた別撮りでお送りしたいと思います。で、今ですね、これ組み立ててます。完成までもう一歩ですが、本体部分をですね、今これ車輪を取り付けてますね。はい、この辺はね、まあはめ込むだけなんでそんなに難しくはないですし、まあ外れてきちゃうんでね、瞬間接着剤で、固定しようとしております。軸の方に、爪楊枝でですね、はい、こういう感じで接着していっています。プラスチックのね、専用の接着剤でもいいとは思うんですけども、まあ塗装もしてますし、はい、今回は瞬間接着剤で手軽にですね、はい、接着してます。まあやっぱりね、瞬間接着剤は容器に移して、ちまちまと、まあなんか爪楊枝とか棒とかで、くっつけていくのが一番いいですね。はい、細かいところまでしっかりくっついてくれますし、ちょっと失敗できない作業の時は慎重を期すので、こういった感じで私はいつも接着してます。ガンプラなんかでもそうですね、必要な時は瞬間接着剤を使ったりします。で、私はそのサラサラタイプのね、液状の瞬間接着剤よりかは、こういった場合はですね、はい、ゼリー状の瞬着をよく使います。まあ、垂れてこなかったり変なところに流れていくっていうことがないので、はい、大変重宝してます。で、車輪の方取り付けられましたね。はい、で、ボディの上の部分ですね、こちらちょっと取り付けるのに苦労したのとですね、今回ちょっと裏側をちゃんと濡れてなかったのがちょっと悔やめる点なんですけど、はい、こんな感じでね、ちょっと本体色が、成形色が見えちゃってるんですが、まあ映らない部分なんで、まあいいでしょうという感じです。で、よく見るとですね、ちょっと、ちゃんと濡れてないところもあったりしたりして、まあ爪が甘かったなと、そんな感じです。で、この履帯なんですけど、履帯をね、これボディの上の部分、上部を取り付ける前につけるべきでしたね。ちょっと苦労してます。無理くりこうギュウギュウと取り付けてますけども。で、履帯の塗装、意外とこれプライマーを塗ってるので、剥がれないですね、結構ギュウギュウにしても。で、試しにですね、ちょっと動画に撮るのを忘れてしまったんですが、こういじったりしたんですけど、まあプライマーの効果なのか、塗装がボロボロ剥がれてくるということはありませんでした。はい、優秀ですね、プライマー。で、履帯の接着はこれもゼリー状の瞬着で、くっついたので、一応それで賄っております。本当は専用のというか、こういう接着をするための接着剤を使った方がいいのかとは思います。はい、次はシュルツェンですね。シュルツェンは点付けしていきます。これも、ゼリー状の瞬間接着剤を点付けして、ボディにくっつけていきます。これがね、ちょっと、やっぱり接着面がごくごくわずかなところなので、結構
取り付けた後もですね剥がれてきちゃったりもするんですけど、なかなかこう難しいところではありましたね。まあ完成した後飾っておくんで、そうそうこうベタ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 触るということはないんですけど、であと流し込みもですね併用して使っております。でスペアの、車輪とかをですね、はい、収めてますね。ここのねストッパーをちょっとなくしてしまって、その辺もちょっと管理不足だったなと、いう感じですね。はい、次はほうとうを、はめ込んでいきます。ここは接着しないので、そのままフリーのまま、ただはめ込むだけですね。さあこれで4号線車カルパン仕様完成しました。ディスプレイしたところを見ていきましょう。はい、ということで、タミヤの4号線車、それをですねカルパン仕様にしていくという動画をお送りしましたけども、ようやく完成しました。いやーちょっとね長めの動画になってしまいました。だいたい10回9回ぐらいの動画でお送りしましたけども、いかがでしたでしょうか。私人生初の戦車のプラモデルということでですね、なんか部品をなくしたりとか塗装がちょっと、おろそかになってた部分があったりとか、まあいろいろあったとは思うんですけども、その辺、まあ、まだまだ初心者ということで多めに見てもらえたらなと思います。これからもちょっと戦車の方はですね、作ってみようかなと思っておりますので、ぜひともそちらの方も、動画にした際はご視聴よろしくお願いします。ここまで、長いことご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画もぜひよろしくお願いいたします。チャンネル登録などもぜひよろしくお願いいたします。本当にご視聴ありがとうございました。陽介でした。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。